一つ言い忘れました。休憩所周りですね、ヘルメット置き場とか、喫煙所周り、あと現場の箇所ですね、ペットボトルとか空き缶とか落ちてるのをよく見かけますので、ゴミはですね、持ち帰るようにですね、あと言い忘れないように、管理をご注意ください。はい、その他連絡スパイを取ってますか。はい、それでは一人手はやっておりますので、本日の作業内容を記念の本にお示ししたということをお考えください。